はい、皆さんこんばんは。5月12日のショーチャンネルです。今日はこれからですね、議長かな、副議長かなの多分衆議院の公邸に行ってですね、韓国の議員団が来ているので歓迎のレセプションをしますと。はい、明日は、日韓の、国会議員がサッカーで試合をするんですよね。私も出る予定だったんですが、その日韓の議員連盟ですよね、日韓の議員連盟の幹事会が韓国であるということで、幹事メンバー役員なんですけれども韓国に行くということで出れなくなったんですが、今日これからレセプションに行ってまいります。後からですね、その様子も送りたいと思います。それでは後ほど。今こうやってサッカーボールに交換するサッカーボール、いろいろ書いてます。私も先ほど書きまして、私はチングと書きました。チングというのは友達です。平山先生はサラムヘンって書くらしいので、愛してる。平山先生は愛を韓国に送って、私は韓国に友達よというふうに送っています。端取りをするとなんかちょっとシワが目立つなと思いつつ、今、日韓議員連盟のメンバーでこのようにお食事をして、明日サッカー大会があるということで、このように党派を超えてですね、皆さんで食事進行をされています。ありがとうございます。先生は世田谷で昔、研究者をしていました。で、韓国の都市で副知事をしていました。みんなすごい日本語結構喋るんですよね。うっかりいろいろなこと言えませんということで、また明日、バイバーイ。どうぞ。すごいすごい、豪華に動画です。おいおいって、皆さん動画です。よろしくお願いします。